こんにちは。ここは呪術師も呪いもない平和な世界。そして私はピチピチの JK です。学生の朝はとっても忙しいです。今日も朝一で小テストがあるのにすっかり忘れてて、こうして問題集を片手にダッシュで学校に向かっているわけです。この問題は確か、いや、誰かにぶつかっちゃった。もしかしてこれって運命的なあれでは。いっとっと、一体どんなイケメンが。いったい、道角で曲がってきた人にぶつかっちゃった。でもこれってよくある遅刻遅刻のやつでは。ついに私にも運命的な出会いが。あのすみません。おい、こら姉ちゃん、どこ見て歩いてんだ。あ、運命的どころか最悪の出会いだ。耳にピアスが1つ2つ3つ4つ。え、鼻にもピアスしてる。腕に入れ墨があるし、典型的なヤンキー。あ、余計なこと言っちゃった。てめえ、おちょくってんのか。人様にぶつかった時はまず謝罪だろうが。ごめんなさいごめんなさい、前を見て歩いてなくて。あ、痛えな。腕の骨5本ぐらいいっちゃったかもな。腕の骨は5本もないのでは。おい、慰謝料。何とぼけてんだよ。慰謝料よこせって言ってんだよ。あの私貧乏で。あ、聞こえねえな。払いねえなら体張って払ってもらうしかねえな。体張るってどういうこと。殴られたりするの。よく見りゃめちゃめちゃ可愛い顔してんじゃねえか。ほら、こっちだ、ついてこい。嫌です、やめてください。騒ぐんじゃねえ。いよ。ったく、道のど真ん中でギャーギャー騒いでんじゃねえよ。朝から胸クソ悪いんだよ。すみませんでした。助かった、助けられた。っていうかこの人、女の人、しかも同じ学校の制服。あの助けてくれてありがとうございました。あれこの人、よくよく見れば同じクラスの全員さん。ち、よりによって同じクラスのやつかよ。つうか私を名字で呼ぶんじゃねえ。ごめんなさい、よりによって助けてくれたのがこの人。全員マキさんといえばうちの学校の荒くれ者代表。クラスでは美女だけどすごく喧嘩の強いヤンキーだって恐れられてて、いつも一人で過ごしてる。それに噂では釘崎さんとかいう一年の怖いヤンキーともつるんで、この町全体を支配する暴走族に入ってるとか。いや、さすがに暴走族は嘘かもしれないけど。おい、てめえ。はい。私が人殴ったこと誰にも言うんじゃねえぞ。でも助けてくれたし。言ったらお前も殴る。言いません、言いません。ち、あ、言っちゃった。怖かったな。通信が。ふう、いろいろあったけどなんとか学校には間に合いそうだな。ガスミ、おはよう。お、マイ、おはようございます。あんた、スカートが汚れてるけど汚いところにでも座った。それが、聞いてくださいよ、朝からカクカクしかじかで。へえ、それは大変だったわね。ヤンキーらしくてちょっと怖いんですけど、その子すごい美人なんです。そういえばちょっと前に似てるかも。へえ。でも助けてくれた後、すぐに一人で学校に向かってしまって。何よ、尻もちついたかすみに手を差し伸べてもくれなかったの。まあ。そんな愛想のないやつ放っておけばいいのよ。どうせ喧嘩しか取り柄のないバカなんだから。見知らぬ人にひどい言いようだな。じゃあかすみ、帰りも気をつけるのよ。はい、ありがとう。まあいい。マイとは最近友達になったんですよね。クラスは違うんだけど委員会が一緒になって、たまに口が悪いけど友達思いのとてもいい子です。何はともあれ遅刻せずに済んでよかったって。うわー、小テストの勉強忘れてた。翌日、今日は怖いヤンキーに絡まれることもなく無事に学校に着けた。小テストの勉強もバッチリだし、昨日はひどい点数を取ってしまったから、ここで挽回をしないと。砂間よ。あ、犬巻くん、おはようございます。この男の子は犬巻くん、おにぎりの語彙しか喋らない不思議な男の子です。なぜおにぎりなのかは不明なんですけど、クラスの中では一番の仲良しです。明太子。あの子、いくら。あ、全員さん。
もうホームルームが始まる時間なのに、もしかして休み？それとも遅刻？ヤンキーだって言われてるけど、いつも学校にはちゃんと来るのに。政治子。強そうな女の子ですけど、ウイルスには負けちゃうんですかね。そういえば今日、他のクラスの私の友達も学校休むって言ってたし、理由は知らないけど。昆布、高菜。大丈夫ですよ。私はバカなので風邪はひきません。おかか。あれ、なんか先生が私のことを呼んでる。明太子いくら。犬巻くんの方がひどかったくせに。スジコ、ツナマヨ。それも堂々ということじゃないですよ。水品が。どうしよう。ツナマヨ。先生に手招きされたと思ったら、学校を休んでる全員さんにプリントを届けてほしいって。なんで私なんですか。いくら。鮭。そう言われても怖いんですよ。あの人すぐに手が出るらしいし、実際この前人を殴ってるところを見てしまったし。まあでもこの前助けてもらったお礼を言いそびれちゃったから、いい機会かも。鮭。昆布。なんで殴られる前提なんですか。こうなったら犬巻くんも道連れです。一緒に殴られに行ってください。おかか、お願いします。怖いんです。鮭。本当ですか。はい。まあそんな怖い噂がある人のところにか弱い女の子を一人で向かわせられないからな。でも善意さんって本当に噂通りの人なのかな。正直クラスではずっと黙ってるし、目つけは怖いけど直接何かされたことはないし。放課後。ここですよね、善意さんのお家。鮭。なんかすごい立派なお家ですね。いくら。犬巻くん、ピンポン押してください。ピンポン。おかか。犬巻くんならいけます。勇気を出して。すっかり怯えちゃってるな。善意さんと何かあったのかな。ぎゅー、押した。押したんですか。ツナマヨ。それはあれじゃないですか、3回押すなよって言ったら押すみたいな。おかか。出てきましたよ。どうします、隠れます。昆布。はい。で、かすみ。う、まい。あれ、この人って確かミワちゃんと仲がいい、まいさん。あれ、私家間違えた。なんでまいが。あんたたちこそなんで私の家を知ってるのよ。明太子。私は同じクラスの善意さんが休みだったからプリントを届けに来たんですけど。ああ、マキね。え、マイ、マキさんとお知り合いなんですか。知り合いっていうか、マイ、お姉ちゃんを置いてどこに行くんだよ。え、ちょっと、そんなジャージみたいな格好で外に出ないでよ。別にいいだろ。え、どうなってるんだ。お前同じクラスのミワと犬巻じゃん。マキさん、お姉ちゃん。え、ああ、ついにバレちゃったわね。あんたには言ってなかったけど、私の名字は善意、マキは私の双子の姉よ。聞いてないですよ。双子、確かに似てる。とりあえず、かすみの大声が近所迷惑になりそうだし、中に入ってくれる？すみません。マキさんとマイが双子だったなんて。っていうかさっきの何？あのヤンキー美女マキさんが前にベタベタしてたような。水品が。マイ、こいつらいつになったら帰るんだよ。ちょっと、一応お客さんなんだからそういう態度やめなさいよ。お姉ちゃんと二人きりの方がいいだろ。二人の前でそういう発言はやめて。これは。はあ、説明するわね。マキはこの通り家では重度のシスコンなの。あの善意さんが。ああ、文句あんのか。いいえ、何も。おかか。今日は午前中に引っ越し作業があってね、だから揃って学校を休んだの。そうだったんですね。つなまよ。実は中学校の時、マキのシスコンのせいでいろいろ大変な目にあってね。と言いますと。私がラブレターをもらったりすれば、次の日には差出人の男の子が怯えながら、あれはなかったことにしてくださいって言ってきたり。マイと付き合うなんて私に勝てるやつじゃねえと認めねえ。マキさん、一体何をしたんだろう。私の悪口を言う女子がいれば、マキがその子の教室まで行って取り消せって怒るし。いや、
もはやシスコンティのリストか。おいてめえ、今何考えたんだ。おかっか、そんなことがあったから高校では事件を起こさないために学校ではヤンキー美女を演じてもらってるのよ。え、演技だったんですか。姉の醜態を隠すためにも必要な演技だったのよ。じゃあ暴走族の一員っていうのは。嘘だな。1年のヤンキー釘崎さんとつるんでるっていうのは。それは本当だけど、野原は悪いやつじゃねえよ。私はあの子嫌いだけどね。なんだ。ツナマヨ。全部が嘘だったってわけではないわよ。見逃せないことだったり、私に関することだとすぐ手が出るし。そういえば私を助けてくれた時もすぐにヤンキー男を成敗してくれたけど、あれは喧嘩っ早いんじゃなくて私を守るためだったんだ。いくら？そうですね、あの勝手に怖がったりしてすみませんでした。あと助けてくれてありがとうございました。そんなことはどうでもいいけど。どうでもいい。おい、それよりてめえだよ。妻。お前マイとどういう関係。おかか、返答次第ではただでは返さねえ。やっぱりこの人ヤンキーでは。 いくら。私もマイとはいい友人関係を築かせていただいております。何を言ってんのよ。はあ、ちょっとマキ、いくらなんでも私の大事な友人とその子の友人に手を出したら怒るわよ。待ってるよ。まったく、そろそろ本当に妹離れしてもらわないと困るわ。マイも大変なんだな。そうだわ、いい機会だし、かすみと犬巻くんに友達になってもらいなさい。え？つま。別に私は友達なんていなくてもマイがいれば。シスコンすぎる。でも聞いてる限りだとマキさんってシスコンでちょっと正義感が強いから喧嘩っ早いだけみたいだし、悪い人ではなさそうなんだよね。あの私も友達になりたいです。鮭いいのか、こんな私でも。喧嘩はやめてほしいですけど、マイとも仲良くさせてもらってるし、姉のマキさんとも仲良くなりたいです。へえ、マイいいやつだろ。はい、ちょっと口が悪いし、ツンデレのツンの割合が大きすぎるけど、とってもいい子ですよね。おお、そうなんだよ、わかるか。マイってツンツンしすぎてわかりにくいけど、たまに照れる時がめっちゃ可愛いんだ。わかります、男子もイチコロです。名前は。お前もおにぎりの具しか喋らないなんて面白いやつだな。いくら？筋子？なんて？あ、奇妙だと思わないのかって言ってます。どこが奇妙なんだよ、それはお前の個性だし面白いじゃん。そんなこと言われたのはミワちゃん以来初めてかも。お前の下の名前はトゲだったよな。よろしくな、トゲ。鮭、この人こんな風に笑うんだ。あれ、なんかすごい顔が熱い、心臓もバクバクしてきた。犬巻くんだったわね。鮭。マキって顔だけはいいから意外と男にはモテることが多いんだけど、お姉ちゃんはダメだから。え、なんだマイ、嫉妬か。違うわよバカ、マイだってシスコンじゃないですか。違うってば。その後、翌日からマキさんは私と犬巻くんと一緒に過ごすようになりました。学校全体にもマキさんは怖くないという正しい噂が広まってよかったのですが、だんだんシスコンであるという噂も出回ってしまってるみたいです。犬巻くんはそんなマキさんのことを、そんなところも素敵だよねって言ってましたけど、これってもしかして、もしかしたりするんですかね。動画を見ていただきありがとうございます。鮭、昆布、ツナツナ。他の動画も見てねと言ってるのだと思います。よろしくお願いします。チャンネル登録も忘れないで。